本セミナーは夢実現加速化セミナーっていうセミナーでして、若者に対して夢は叶うとか思いは実現するものなんだよって気づきの場を提供し続けたいなって思ってまして、隣に座ってらっしゃる佐藤浩二さんと、あとネクストって会社があるんですけど、井上社長って方がコラボして、自分らしく生きるためにキャリア形成講座っていうセミナーに私がたまたま参加させていただいた時に、自分のやりたいこと、この場なんですけども、この場なんで2ヶ月後にできるというアドバイスをいただきまして、でそれが12月の11日だったんですよ、昨年の。でちょっと佐藤浩二さんのスケジュールの関係もあっていろいろあったんですが、やっと2ヶ月後にできてしまったと